今回の質問はワンちゃんの抜け毛に関する質問です。ようこそオードリーチャンネルへ。どうも、動物クリニックオードリー獣医師の大川匠です。オードリーミリトリアドバイザーの高宮恵子です。朝起きる時間は7時です。そうオードリーチャンネルはゆるい面白い役立つ動物情報番組です。もし回答の中で間違っていることがあればどしどしコメントいただけたらと思います。それではよろしくお願いします。早速ですが今回の質問です。栃木県34歳ペペさんからの質問です。千葉県男4歳です。皮膚が弱く部分的に毛が抜け赤くなります。動物病院で薬をもらっても飲むのをやめてしばらくするとまた赤くなり毛が抜けている部分ができてしまいます。食事はドッグフードのみです。いろいろ変えて試しています。食事は基本ドッグフードだけがいいと教えられたのですがそうなのでしょうかという質問です。質問にお答えする前にゲスト様の紹介です。今回のゲスト様は広島市安佐南区沼田に本院がありますつくし鍼灸接骨院を、運営されています株式会社ポールスター代表取締役社長大塚正文様です。よろしくお願いします。運営されているつくし鍼灸接骨院さんは怪我、腰痛、ヘルニア、神経痛、痛みを抑え理想の体づくりへというキャッチフレーズで地域の皆様に頼りにされている接骨院さんです。最近は小顔矯正をされていて女性にも大変人気の接骨院さんです。よろしくお願いします。今日は愛犬のマリオちゃんと一緒にお越しいただいています。ようこそドキドキしてる落ち着かないですね。安定感ご自宅でも筋トレを欠かさない超マッチョな大塚さん、最近ハマっていることを教えてください。全然超マッチョじゃないんですけど最近はスタッフに教えてもらったヨガを毎朝少しだけあ、素晴らしいです。安佐南区の接骨院といったらつくし鍼灸接骨院ということで本日は大塚さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは回答させていただきます。私はこう答えました。毛が抜け赤くなってしまう皮膚病はたくさんあります。ドッグフード、食事だけの問題ではないこともありますので皮膚をきちんと診察してもらいましょうと答えました。質問してくださった方は、動物病院さんで薬もらっても、1回引くけど治っちゃう、引くけどまた戻っちゃうっていうことなんですけど、ドッグフードだからいいとかそういうことではなくて、やっぱりドッグフードに何が含まれているのかっていうのをきちんと見ていただいて選んでいただく必要があるのかなというふうに思います。なんか手作り食だったら絶対皮膚病にならないよとかそういうことではないので、どうですか、マリオちゃんは何かこれ食べたら快が出るとか。そうですね、マリオは基本ペットフードしか食べてないはずですね。おやつとかはあげない？おやつもなんか骨のやつ、だけ散歩の時になんかこう注意行くためにあげるぐらいで、基本的には家の料理はあげない方がいいって最初に言われたんですけど、守ってますね。いいですね。家の料理をあげちゃいけない理由って別に快が出るからとかではなくて、やっぱり味がついてたりとか油が多く含まれて下痢しちゃったりとかするのが良くないのかなというふうに思います。なので、なんでね赤くなって抜け毛が出ちゃうのかっていうのをきちんと見た方がいいと思います。じゃあ高宮さんざっくりまとめちゃってください。はい、そうですね。原因は何か突き止めましょう。大切ですね。はい、ありがとうございます。それではオードリーの紹介です。オードリーは安佐南区大町西にある皮膚や耳
鼻に特化した動物病院です。健康と最高に可愛いを一度に実感したい方はぜひ一度お越しくださいね。ホームページ、Facebook、LINE からもちょこちょこ情報を配信しています。毎週水曜日オードリーチャンネルみんな登録してね。ではまた来週。バイバーイ。健康は良い姿勢から。